足立屋のジュースプリスト。はい、今回ですね、ASJJF の東京スプリング、この試合の数々お送りしたいと思います。 MC の足立屋です。はい、KNU から来ましたモカピンです。はい、ゲストです。アクシジョカーモの佐野貴文です。よろしくお願いします。はい、この今回ね、この3人でお送りしたいと思います。提供お願いします。はい、橋本金也のジューズプリスト。この番組はファイターズショップブルテリア、金属工事、ジューズ一式、一徹、久美、ベリーハードトゥーサムミット、ラスコンチャス、ルマウ、株式会社フルフォース、スクランブル、以上各社の協賛により、ミューズ音楽院特設スタジオより YouTube にて全世界同時配信でお送りします。今日は4月の24日、タイトリバーサイドスポーツセンターで行われた東京スプリング2016の試合を見ていただきますが、見どころはどんなところでしょうか。はい、この大会ですね、もう ASJJF が初めて開催した大会ですね。もう春に行われたらスプリング、はい、この東京スプリング大会、この で、ね、キッズ、女子で、アダルトの紫帯、茶帯、もうあえて黒帯外してね、やりました。で、この紫帯でね、活躍した佐野選手、解説来ておりますので、はい、もう自分の試合もね、だけではなく、全部、解説の方、してもらいたいと思います。よろしくお願いします。はい。はい、それでは VTR スタート。はい、女子プレティーンハイロービーフェザー1回戦、マジョリーフランコ対山本愛菜です。はい、もう出てきました、このマジョリーフランコ。はい、フランコファミリーの三女ですね。長女イングリッチ、はい、次女アガタ、そして三女のマジョリーで四女アイラ、はい、このね、上から3番目のね、このマジョリー、このフランクファミリーのね、この三女、まあ、頑張ってますね、よく試合出てます。さあどうでしょうか、対戦相手の山本アイナ選手、エクストリーム、エビナ、エビナ、はい、長和県、もうやっぱりね、動きうまいんですよね、こういう風にね、やっぱね、姉ちゃんとかやってるから家族でやってるから、やっぱ子供の頃からやってるって言ってね、この時点でね、かなり重視的なね、完成度はね、かなり高いんじゃないでしょうか。うん、もう何年もやってるんですか。ね、もうやってると思いますね。マジョリー・フランコ、フランコファミリー。あ、もうこれはどうだ、木村か。さあ、もうサイドコントロールで今、ハーフガード。お、足抜きましたね。足もサクッと抜いたマジョリー・フランコ。さあ、どうか。はい。兄弟で呪術や、兄弟姉妹で呪術やってて、喧嘩ってどうなるんですかね、技になるんですかね。喧嘩するんですかね、よくわかんないですけど。姉妹だとないんですかね、喧嘩。いや、マジョリーはね、あんまりね、喧嘩しそうなタイプじゃないですね、この人は。へぇ、優しい。そう、おとなしいもん。へぇ、はい、腕十字1本3分51秒、はい、1本勝ちで、マジョリーが決勝戦進出。やっぱちょっと一回りでかいですね、うんうん、はい、はい、女子プレティハイロービーフェザー決勝戦、マジョリーフランコ対久江菜都央です。はい、出ました。これ個人的にね、一番注目したのはこの試合ですね。久江がね、よく出てる、この久江菜都央、そしてマジョリー、これ初対決ですよ、うん、と思ったけどね、久江もかなりね強いはずなんですけど、サクッとこの相手のね、三角締めをしのいでパス、はい、そして一気にマウント、ちょっとね、びっくりしました。さあ、下山もこれもディフェンスに徹するしかない、はい、さあ、どうにかしてこのマウントを返したいんですけど、そのまんまバックマウント、どうか、下へ、大丈夫か。ちょっとどうなんですか、これは下山にうまく逃げるというのも4の字ロックが外せない。はい、4の字ロックね、もうタイトになってね、腹もきついですからね、はい、大丈夫でしょうか。さあ、そしてまたマウント、
っぱね、こうやってマウント、バックマウントがね続くとその分ポイント入っちゃいますからね、うん、大丈夫でしょうか。うん、ちょっともう盤石のマウントそのまんまで終了ということで、この大差のポイント勝ちですね。ポイントは11対0、完封勝利マジョリーフランコ。はい、ティーン黄色帯ミドル決勝戦、セサール上野対ウィリアム長井です。はい、出てきましたこのねセサール上野、あのチアゴとカツオのね上野兄弟、はい、それのね弟だと思ってたら違いました。これ親戚ですね。親戚なんですね。親戚なんですよ。確か親父の妹の子供とかそんなノリでしたね。いとこ的な感じですね。あの実の兄弟ではなかったセサール。さあ対戦相手このウィリアム長井インファイトジャパン、はい、さあどうでしょうこのセサール対ウィリアム長井、この日系ブラジル人同士の戦い。このセサール上野もね、もうやっぱりこの上野ファミリーですからね。青い道着がセサールですか。そうですね、オレンジ帯。これ黄色帯になってるけど、これ黄色帯とオレンジ帯一緒に出ていいんですかね、よくわからないんですけど。ああ、そしてもう締めだ、締めが決まった。2分1秒、サイドからお締めを決めたセサール一本勝ちで、はい、ミドル決勝は優勝です。はい、女子アダートスロービーミディアムヘビー1回戦、アガタフランコ対タイサーバルボーサです。はい、このねタイサーバルボーサノバウニオン初めてできますね、はい、そしてここで、マジョリーの姉ちゃんですね、次女アガタ、よく出てくるのが長女のイングリッチ、はい、そしてこのこれが次女アガタちゃん。はい、もうね中学生になりました。小学校、中学生なんですか。小学校を卒業して今中1、はい、はい、先輩がねちょっとムカつくとか言ってましたけどね。もうランドセルを卒業しましたよ、アガタフランコ。ランドセル感ないですもんね。そうですよね。さあもうニンザビル、そしてマウント、はい、ミディアムヘビーでねかなりちょっと上の階級出てるんですけど、そんなことも関係なくいい感じで攻めてますね、アガタフランコ。さあマウントポジション、さあタイサバルボーサ、ちょっとね、はい、下になって腕を狙われてるかどうかどうか。さあアームロック、結構アメリカの、おーっと今のはかなりひねった、アメリカーナで一本勝ち、アガタフランコ。はい、女子のアダルトスロービーメディアメビー決勝はスリルル BJJ でクローズアウトですね、はい。女子アダルトスロービーオープンクラス1回戦、アガタフランコ対キャロリーナ桑原です。はい、このね前の大会でねキャロリーナとアガタやって、キャロリーナが、ね、負けてるんですね。はい、けど今回はもうキャロリーナもうリベンジをするためにね、このあえたオープンクラスにのみ出場。あ、のみなんですね。そうなんです、階級別出てないんですね。だからあのミディアムヘビー級出ちゃったんで、はい、だからそこはちょっとしんどいってことでオープンクラスのみです。さあオープンクラスではこの青道着に着替えてできたのがアガタフランコ、はい、さあキャロリーナとアガタ、ね、前回はねもうサドンデスの末に勝ったアガタなんですけど、今回はどうか。キャロリーナもねよく試合出てますからね、最近ずっと勝ちまくってますからね。さあ三角締めからこれ腕をどうした、三角締めから腕を決めに行こうというところどうか。おー、どうだ、あ、抜けましたね、抜けました。さすがにこういうところはうまくエスケープ。さあけどまだこれでガードをパスさせようとさせませんね。うまいうまいうまい、戻しました。さあまたクローズドガード、さあクローズドガードのキャロリーナ桑原、上から攻めるアガタフランコ、また三角か、腕十字、お、腕十字入った、伸びてます、ね、おっと裏になって決める、裏になった、裏になって、これどうか。あ、タップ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 、ちょっと今タップしたところがねレフリーの死角になっていたかどうか。4分9秒、腕十字、なんと一本勝ちでリベンジを果たして勝利。あがたはちょっと大丈夫か、腕、
これはね、ちょっと腕決まったか。はい、女子アダート白帯オープンクラス決勝戦、ダルバ今村対カロリーナ・カーハンです。はい、もうダルバ今村対カロリーナ、この先ほどはクローズアウトしたダルバですけども、はい、キャロリーナ、今回はキャロリーナ、そうですね、スリルール BJJ のね、はい、2人と戦うことになりました、キャロリーナ。さあ、先ほどは引き込んでいったキャロリーナですが、今回先に引き込んだのはダルバ今村。ダルバはステファニーの妹ですね。うん、さあ、クローズドガードからアタックしていくのがダルバなんですけども、さあどうか。けどもこれもハーフに来そうでしたね、今。さあ、担いでパス、担いでパス狙い、はい、結構体格差あるんですか。いや、もうほとんどないと思います。はい、あ、バック、あ、今のもバックの入り方うまいですね。さあ、バックでポイントを取ったキャロリーナ、そしてさらに狙っていく、お、三角で、ちょっと崩れた感じですけども、三角締め。この三角ちょっともう抜けますね、今ここまでいったら多分抜けるでしょう。さあ、抜けてから後ろから、さあ、どうやって戻るか、うん、さあ、どうか。ここで今抜けたんですけども、ちょっとまだちょっともつれてる感じ。さあ、場外ですね、場外、そして中央からリスタート、はい、さあ、引き込んでいったのはキャロリーナ・カワラ。またこのクローズガードが、このクローズガードからテクニックがうまい、はい、さあ、クローズガードどうか。さあ、ダルバこのクローズドを割りたい。さあ、このクローズを割れるか、うん、どうでしょうか、はい。さあ、クローズドガードの攻防が続く、割れるかダルバ。そしてキャロリーナはまたちょっと腕を狙っていこうというところでしょうか、はい、ちょっと足上げて腕狙ってます。あ、さあ、どう、また腕十字だ。さあ、腕十字、また裏になって決めて腕十字、一切連続腕十字で一本勝ち、4分9秒、あ、3分14秒ですね、3分14秒腕十字を決めたキャロリーナ・クワハラ、一本勝ちで新しい帯オープンクラス優勝です。試合の感想お願いします。すごく嬉しいです。もう嬉しすぎて倒れそう。はい、女子と子供の試合を見ていただきましたが、いかがだったでしょうか。はい、もう女子はね、2試合連続1本勝ちでした。キャロリーナ・クワハラ、もう非常にクローズガードのテクニックがうまかったです、はい、キッズはこのマジョリー・フランコ、フランコファミリーのね、三女、これがね、被災との初対決、注目したんですけどね、はい、ちょっと思った以上にちょっと下がったかなと、11対0、完勝でした。はい、はい、佐野さん、いかがだったでしょうか。なんか、一本勝ちが結構多くて、女子の試合は結構面白かったですね。はい、若いから結構、動きも多くて、良い試合ばっかでした。はい、じゃあ CM の後は引き続き試合を見ていただきます。それでは CM です。ジューズプリストセレクション、イエーイ。はい、このコーナーはおすすめ商品や新商品を紹介するコーナーです。今回もですね、東京イサミの中里店長に来ていただきました。はい、東京イサミの中里です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今日はどのような商品を紹介してくださいますか。はい、今回はこちらです。はい、じゃじゃーん。そしてこっちですか。こちらですね。はい、ギファブリック T シャツ。お、はい、
これもうなんかこの G1 がすごい気になってるんですけど、そう G1 真ん中にお腹の方に G1 って、これは G1 ではありません、柔術技の技ですね。おお、で裏がもうすごくシンプルなこういうビッグマークのワンポイント、はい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 、でもここのなんか生地が、真ん中の生地が、はい、ここもそうですよね、全然違くて、はいはい、これが固めの生地になってるんですけど、そうで、これが柔術着なんですよね。あ、柔術着の生地なんですね。へぇー、この黒い部分が全部柔術着です。へぇー、柔術着の刺し子生地使ってます。ちょっと固めの部分、はい、黒だとちょっと分かりづらいんですよ。はいはいはい、ただこの黒白はかわいい、うん、そう、もうこれそう、これ柔術着なんで、この黒い部分が、ここがすごいね、これ全部柔術着です。サワサワしてる。でここが綿素材ですね。はい、はい、でまあちょっともうこれはインパクトがすごいと思いまして、今日は持ってきました。はい、なかなかこのデザインはもうリバーサルしかできません。もうそう断言してもいいぐらいの、ね、なかなかお腹にギってかけないですよね。はい、そう、 G1 じゃありませんので、はい、はい、ギファブリック T シャツ、かわいい、イサミ全店で取り扱いしております。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ここからは紫帯と茶帯の試合を見ていただきますが、見どころはどんなところでしょうか。はい、もう今回もね、いつも出てるメンバーたちが出て、いい試合やってますので、はい、そちらの方を見てください。はい、それでは VTR スタート。はい、アダルト紫帯スーパーヘビー決勝戦、ホブソン大城対ユージ谷口です。はい、出てきました、ユージ谷口、はい、もうかなりのこのヘビー級同士の一戦、この、ホブソン大城ノバウニオン、ユージ谷口インファイトジャパン、はい、このね、群馬ですね、2つとも群馬にある道場ですね、この群馬勢同士の日系ブラジリアンの対決。さあ最初のちょっと、テイクダウンを取ったのはホブソン大城。さあこのね、2人ともちょっとでかいんでね、この寝技になった時にどういう風になるのか見ていきたいと思います。さあハーフガード、ハーフガード取ってるのがホブソン大城、もう日本に取ってます。さあユージはここから、スイープを狙いたいところ、スイープを狙うか、ガードに戻すか。さあちょっと相手を浮かせてますが、さあ X ガード、あ、ちょっとこれはどうか、うまく足を入れてきましたね。お、ちょっと今、おっと、これパスですね、パスパスパス、いやまだ押さえ込まれてない、腕もすくってますんで。さあバック、さあバック、おっと、ちょっとバックマウントですよ、バックマウント。さらにこれ4ポイント、4ポイント入ってないか。さあ立ち技から再開、おお、さあ今度はもうテイクダウンを取っていったユージ谷口、おお、そして一気に決めた、はい、今の何でしょうか、アームロックか、一本で勝ったユージ谷口、逆転勝ちですね。はい、シニア1チャオビミドル決勝戦、伊藤健一対ホドリゴ翔太です。はい、シニア1チャオビミドル、この、ね、はい、あの伊藤健一選手、カルペディエムですね、そして対するホドリゴ翔太、この2人の人はちょっと初めての対決です。この、ホブソン、ホドリゴ・ソーザ、はい、かなりも試合もレギュラー出てるんですけど、この、ね、伊藤選手は、ね、珍しく出てきたと、はい、伊藤選手は、ね、あのブラジルで試合に出るということで、ね、その調整のような形で出てきました。さあフットロック、さあアキレス腱固めを決めに行ってますけども、さあホドリゴは相手の襟を引いてディフェンス、そしてそこから今三角締めでしょうか、バックかを抜けましたね。今足換狙いを外してバック、そしてバックも外した伊藤健一。さあそしてクローズドガード、オープンガードですね、ガードからの攻撃でホドリゴ・ソーザ。伊藤選手はちょっとね、あの脳技のイメージがあるんですけど、柔術でもね、やっぱりあの足換狙い来てますね、はい、今三角狙っているのがホドリゴなんですけども、これどうか足を組めるか、前傾姿勢でねプレッシャーかけて三角を潰しにくい伊藤選手、お、そしてもプラッタ、おお、今のスイープからまた足換狙いだ、また襟をも、わあ、決まった、襟を持とうとしたんですけど、裏になって決めたのが伊藤健一、3分14秒、フットロックで一本勝ち、ホドリゴ・ソーザワンマッチ決勝戦敗れる。さすが足換のキレはす
すごかった伊藤選手。はい、アダルトチャオビフェザー決勝戦、高橋俊彦対河野太一です。はい、このアダルトチャオビのフェザー決勝戦、はい、日本人同士の対戦は珍しいですね。はい、高橋選手がパレスラ吉祥寺、河野選手がアルビアカデミー。河野選手もよく試合出てますね。さあ、この高橋俊彦選手、はい、河野選手どうでしょうか。今クローズガードに寝てるのが高橋選手、白い道着が河野選手。さあ、オープンガード相手を担ごうというところ。さあ、これもパスか、パスを嫌って亀になろうというところ。お、いいですね、うまいですね、今のは三角。お、今バックですね、バック。ちょっとこれはどうか、バックコントロールかどうか、締めか。あ、締め入ってますね、締めが入っている。おっと、これはもう決まりましたね、締めですか。1本59秒、秒殺一本勝ちで今野選手がアダルトチャオビフェザー優勝しております。はい、アダルトチャオビオープンクラス決勝戦、ホブソン田中、アンデルソン高橋です。田中です。はい、アンデルソン田中さんです。さあ、どうでしょうか。このね、死者が試合出るからも久しぶりですね。もう奥さんがね、ちょっと妊娠してる、子供を生まれる前なんで、はい、なかなか練習の方もできてない感じなんですけども。さあ、主者とアンデルソン田中どうか。さあ、もうガードから、お、今のでスイープですね、主者。さあ、アンデルソン田中はノバウニョン、主者はインファイト、はい、このまたね、インファイト対ノバウニョンというね、群馬県同士の対戦なんですけども、アンデルソン田中なかなかちょっと珍しいですね、最近試合に出始めてます。体格的なオープンクラスなんですけども、体格的にはもうライト級ですから、ほとんど体格差はないと言っていいんじゃないでしょうか。はい、さあ、そしてマウント、いやけどまだマウントじゃないですね、あ、まだ膝が入っていました。さあ、相手の膝を押してマウントに行こうというところなんですけども、どうか。あ、でガードに戻しましたね、バタフライガード、アンデルソン田中。さあ、また上になりましたけど、ちょっと攻めあぐねてる印象がありますけども、今ポイント的には同点なんですか。そうですね。あ、けど今これで上になった、上になれば主者がまた2ポイントですね。これは2ポイント入りますね。はい、入りました、ポイントが入りました、主者。はい、さあ、ここから何を狙っていこうと。まあ、おっと、今ちょっと一瞬下になりましたけど、お、いや、またこれ上になりましたね、アンデルソン田中。ちょっとスイープとスイープでどんどん上下が入れ替わってる感じなんですけども、ちょっと今もね、無理しないで下になった感はあります、主者。さあ、今これはどうか、ガードポジション、X 入って、片足で、そう、片足で今片足をコントロールすると足換えに来ましたね。さあ、アンクル、トーホールド、あ、決めるか、ああ、決まりましたね、主者のトーホールド。ちょっと珍しい、一本で決めました、主者。ワンマッチ決勝戦でしたね、4分55秒、トーホールドでホブソン単の主者一本勝ちで優勝です。はい、紫帯茶帯の試合を見ていただきましたが、いかがだったでしょうか。はい、もう今回ね、全試合一本で決まった試合になっておりますね。この決勝戦、ワンマッチ決勝戦もあったんですけども、やっぱりこの決まった試合っていうのはね、見ててね、スカッとするのでね、いい感じだと思います。はい、佐野さん、いかがだったでしょうか。
全部一本試合、一本の試合だったんですけど、はい、フットロックとかで、フットロックで決めるのは結構憧れるんで、伊藤選手のフットロックは結構かっこよかったです。はい、それでは CM の後は、アダルト紫帯の試合を見ていただきます。CM です。オーバーリミット札幌の村田亮三です。これから得意なテクニックを紹介します。オース。ではオモプラッタスイープからのサブミッションやります。はい、こちらで袖を持ってズボンを使います。で、左足は腰で、相手が脇をだいたい締めてくるので、こちらの足で脇を開けさせます。で、足をもらってかかとです。これ深いとあまりパワーが弱いので、必ずかかと側で自分の足を蹴るようにしてパワーができます。で、ここで筋肉つぶしで固定しといて、反対の腕をアメリカ、もう一度対角で袖をもらってズボンをつかむ。脇を締めているので、こちらの足で開きます。ズボンをもらって、ここからはアダルト紫帯の試合を見ていただきます。見どころはどんなところでしょうか。はい、もう今回、ね、もうゲストの佐野孝海選手の試合もうがっちり入ってますので、はい、こちらの方注目してください。はい、それでは VTR スタート。はい、アダルト紫帯フェザー1回戦、アレッサンドレ信国対佐野孝海です。はい、もうフェザー級、もう佐野くんはね、海外だとライトフェザーなんですけども、はい、国内だとフェザーということで、どうですかこのフェザー級。フェザー級、まあ毎回減量するのが大変なんで、もうフェザーで国内を出ようと思って、でも減量ないから結構調子はいいですね。どのくらい減量するんですかいつも。いつも5キロぐらいですね。結構する。はい、2ヶ月ぐらいかけるんで、しかも。おお、なるほど。毎回やってるとちょっと大変だなと思って。はい、もう一気にねスイープしましたけども、さあバック狙いの。はい、で今腕もちょっと取ってて。アレシャンドル・ノブクミ、ノバウニオンですね。今大会もねよくノバウニオンいっぱい出てますね。さあこのアームロックの形を作ってるんですけども、このクラッチどういうところか。これ今そのままバック行くか。腕狙うかって。さあもうバックコントロールはもううまいですね。この腕のクラッチはそのままですね。はい、木村クラッチの状態で腕を今引っ込んこうというところ、ちょっとチョイバー風な感じになってますけども、さあもうこれまたバックですね。バックに張り付こうというところ。はい、これも足は入ってるんですか。これ まだハーフバックですね。一回入って今ちょっと軽くエスケープされてるところです。で腕流されてるんで、なんか腕十字行こうと思ってて今。おお、一気に入った。あ、うまい。逃げるのもうまい。はい、逃げましたね。今の動きはちょっと読まれていたか、アレシャンドロブクに。結構ディフェンスがうまかったです。そうですね、今のね腕十字狙いも一気に外しましたね。バックもなかなか取れなくて。おお、いいですね。ちょっと
技巧派な感じますけども、さあクローズドガード、そしても肩で足を組んでいる状態、はい、さあこれも腕を狙うところでしょうか。おお、行きましたね、行きましたね。あ、一本クローズドガードからの腕十字で一本サムタクフミ、手応えありましたか今のは。はい、クローズガードからも結構得意なんで。はい、アダルト夏競技フェザー準決勝、エリックライト対佐野高文です。はい、次はエリックライト、エンドゥール BJJ。 今回はこれはアメリカ人でしょうか、最初の試合が日系ブラジル人、はい、これエンドゥール BJJ、 エリックライト、さあどうか。さあ引き込んでいった佐野選手、はい、さあクローズガードから、これをちょっと、お、いいですね、うまいですね、足を畳んでのスイープ。さあそ左右のステップしてこのパス、あ、もうサイドですね、サイドからこれはもうノースサウスポジション。さあこれは今サイドコントロールか、今ラペラ出してチョーク狙ってる。お、いいですね、もうラペラを出してのチョーク、はい、ギーメンデスのギースタイルですね、これはプロフェッショナルギーチョークです。あ、もう一本早い、ラペラを出しての1本、1分44秒試合タイムが早い、一本勝ちで準決勝も勝ち、決勝戦進出を決めております。はい、アダルト村崎美フェザー3位決定戦、エリックライト対東海正太郎です。はい、もうエリックライト先ほど負けましたけども、さあこの東海正太郎どうか、はい、東海選手もよく何回か試合したことあります、ね、あ、どうなんですか、白帯の時から2回か3回ぐらいもやってて、はい、東海選手はね、最近紫帯になりましたからね、はい、もう試合も出まくってますね。そうですね。さあこの3位決定戦、あ、もう一気にもうスイープで2ポイント取りましたね、はい、さあクロスチョーク十字締めけど、それは逃げましたね。おお、飛びついての腕十字一本決まった、今のは決まりましたね、狙いすましたか、はい、相手にクロー、あの相手が座り込んだところ、シッティングガード、そこに飛びついて決めていった腕十字1本、3位入賞決めております。はい、はい、アダルト紫帯フェザー決勝戦、佐野貴文対山中健也です。はい、どうでしょうか、この決勝戦、この決勝戦は日本人対決、はい、引き込みたかったんですけど、相手がちょっとうまく引き込まれて上からのスタートになっちゃいました。はい、山中選手はクラウバーバリアン、富山県ですね。さあこの相手がね、下を取ったということで、上の、おお、これスイープですね、先のスイープで先制したのは山中選手、このガードの応酬ですね。おお、このライングレッグドラッグか、お、そして X ガード、そしてこれはどうか、今一瞬ちょっとベリンボロフの動きを見せましたが、はい、あれ何狙いだったんですか。いや、あれは普通にバック狙いでした、けど全然、でもこれで2ポイントスイープです。あのポジションがちょっとベリンボロ向きだと思うんですけど、ベリンボロはやらない、ベリンボロあんまやらないですね。それなぜ、なんかあんまり得意じゃないんで。なるほど。さあ相手のズボンをコントロールしてパスを狙う。さあこれは今何狙いですか。これもまあベリンボロっぽく、でもベリンボロはあんま得意んじゃないんで。あ、それこれちょっと下になっちゃいましたね、これ。これはなんかミスりました普通に。さあまたこれで山中選手が2ポイント追加。はい。お互いこのテクニック合戦な感じありますね、うまく相手のミスをつくというか、はい、さあその三角、さあ三角どうか、そしてオモプラッタへの連携ですね。お、相手を、お、今オモプラッタ、あ、これラペラ持ってるんですね、はい、さあそしてまたスイープですね、はい、さあこれ同点でしょうか。
でもパスしなきゃいけないのが結構大変ですね。なるほど。アドバンテージで勝てないから。そうなんですよ。同じポイントじゃダメなんで、はい、決定的なポイントを取らなきゃいけない。やっぱ佐野選手はガードの方が得意ですか？そう、でもどっちも好きなんですけど、相手はこの時結構下が上手かったんで、パスなかなか行ってないなと思って。でバック行ってこれ3秒キープすればもう何もなしになって、下に引き込んでもポイントが取られず上下入れ替われるんで。お、それがもうルールを。はい、これで下行けばもう何もなしと、何もなしでまた下行ける。これもスイープでもないということですね。はい。さあここで4対4、うん、じゃあ山中選手はパスをしなければいけない、はい、佐野選手はスイープすればスイープしなければいけない。さあこれラペラが、ラペラを引き出して、これはちょっとワームですか？はい、ワームかラペラか。結構相手がガンガン来てたんで、一回落ち着かせようと思って。結構パスも上手くてアグレッシブでしたね。そうですね、上になっても止まらない感じが、はい、ああ、そう、さあこれちょっと今反動をつけて、おっと今のはちょっと不発。さあまだこのラペラが、ラペラをちょっと巻きつけて、ここからどういう風に攻めようとしてるんでしょうか。今ラペラ外れちゃって、相手のバランスちょっと崩れてますね。相手のバランスが崩れている。今レッグドラッグ狙い狙ってきてます。そうですね、ここでね足を流して、あ、これ畳まれてはいけない。この結構レッグドラッグ入ってて、レッグドラッグの対応できてると、まあ結構やりました。向こうだ、あ、これちょっとどうか、もうちょっとバック、はい、ニアバックなんじゃないか。おお、さあここは、おっと、これやっと決まりましたね、スイープ。これでやっとリードして6対4で逆転、はい、さあ2ポイント取りましたね、はい、さあ試合時間ももう少ないか、少ないんで、まあ、あとはもうこのキープと、はい、うん、おお、これはどうか、多分引き込みと思われて。そうですね、今のは何にもなし、6対4、6対4でポイント判定勝ち、佐野選手優勝ですね。はい、アダルト紫部オープンクラス1回戦、ユージ谷口戦、佐野貴文です。はい、ユージ谷口戦、佐野貴文、これかなりね体重差がある試合なんですけども、はい、100キロありますか。そう、これがねいきなり1回戦に組まれたのはね、ちょっとびっくりしましたけどね。これ決勝戦のカードじゃないかと思ったんですけど、はい、このねドゥマーのねこのトーナメント全部ね9時で決まっちゃうんでね、コンピューターで。だからいきなりこの1回戦になったんですけども、どうでしょうか。かなりね体格差ありますよね、はい、佐野くんは通常体重70弱ぐらい、67とかそんぐらいです。でユージがね100キロぐらいあるんでね、やっぱり30キロ以上は差はあると思います。おお、うまい、今のはねうまいですね。相手を引きつけて下がったところを追いかけて手にポイント、さあポイントで先制しました。 X ガードみたいなところからスイープです。うん、さあこれハーフガードですね。ハーフガードか、これラペラも出してますか。あ、まだまだ出してない。今2スライスです。2スライス、はい、おお、相手がちょっと超えたところにバック、お、バックマウント、バックマウントにはなってない。もういきなりこの締めに一気に来ましたか、はい、締めがなんか決まんなかったんで腕に移って、あれ、これバックマウントのポイントは取らずと、取ってないですね。今腕狙ってるところです。おお、さあこの腕狙い、おお、離れて、クラッチが離れた瞬間にもう決まったか。3分28秒、はい、3分28秒、腕十字で一本勝ち。いきなりこの大一番を制しました佐野貴文、見事な一本勝ちですね。はい、アダルト紫部オープンクラス準決勝、山中健也対佐野貴文です。はい、先ほどのねフェザーの決勝戦がいきなり再戦、はい、先ほどは6対4、さあ今度の試合はどうか。
さっきも6対4とはいえね、ラスト30秒ぐらいですからね、はい、さっき結構苦戦したんで、はい、今度は先にうまく引き込んで、そうですね、先に引き込まれて、その常にスイープ合戦みたいになりましたからね、はい、さあ引き込んで今オモプラッタを狙ったんですけども、クローズガードに戻したところ、はい、やっぱりもう2度目の試合だから、これはもう相手もある程度情報もあると。さあオープンガード、おいいですね、おこれもうこれはバックか、はい、入りました、これ4ポイント入りましたね。いやまだ入ってなかった、まだ入ってない、マウントも入ってない、そうだ、これまだ中途半端な状態だ、はい、スイープだけだった、うん、なるほど、で今バックいって、あもう今ので4ポイントと、はい、さあこれ締め狙い結構、今エスケープされましたね。そうですね、やっぱり山中選手もね、空いたところがうまいですね、はい、さあ先ほどねガードを見せていた山中選手ですけど、さあトップポジションの攻めはどこか、もう6ポイント勝ってたんで、はい、もうあとはなんか流す感じ攻め、はい、ディフェンスだけに専念しようと思って、2の4で6ポイント、6対0の状態ですね今。さあ上から狙っていくのは山中選手、パスマウントで逆転できますね。さあパスのアタックができるか、はい、山中選手もうルーチが入るまでなんかディフェンスしてだけしようと思って、もう何もやらないと、はい、まあそうですね、6ポイントリードしてれば、はい、で逆に6ポイントをリードしてるから、あのリスクを負って攻めるっていう感覚ではないと、はい、まあ、次もまだもう1試合あったんで、なるほど、準決勝だからちょっと体力をセーブと、はい、今フットロック来てますね、これ足感ですね、やっぱ来てる、はい、あこれ裏になって決めに行くところ、これ相手のズボンを引いてるんでしょうか、まあ、足が結構柔らかいんで大丈夫と、フットロックでは、はい、めっちゃねじれてますよね、けどチラチラと時計の方を気にしている、もう試合時間をもうチェックしてると、はい、もう多分もうそろそろもうこれはしのげるっていう感じで、はい、階級別決勝に続きオープンクラス準決勝も佐野貴文選手がポイント判定勝ち、6対0で勝利して決勝戦進出を決めてます。はい、はい、アダルト紫帯びオープンクラス決勝戦、佐野貴文対チアゴ・ファベーラです。はい、このチアゴ・ファベーラいつもマスターですけどね、今大会はアダルト出ました。さあ今の攻防は何もなし、うまく引き込んだ佐野選手、はい、ファベーラがね、あのアダルトに出るのちょっと珍しいですね。さあこしてもうスイープですね、もうスイープ、さあスイープからパス一気にいけるか、ファベラ試合したの初めてですか？初めてです。ですよね、やっぱりもうファベラがアダルトに出るの本当珍しいんでね、はい、この試合はね本当に実現がレアな対戦ですね。さあこのパスで抑え込めるか、これまだポイント入ってない、ま、入ってないです、そういうところはうまいファベラ。さあまた引き込んだのは佐野選手、おー横回転でスイープ、おーうまい、また入りましたスイープ。さあ4対0ですね。さあファベラどうか、さあもうこれが最後の試合ですからね、はい、もうガンガン攻めていこうと思って、もう4対0でポイントもリードしたし、はい、さあこれラストガード、はい、ラストガードどうですか、これはまだ腕が完全に出してないんで、けどもう完全に膝乗せてパスガード、そうですね、もう足ももうラッソーも外れて今サイドコントロール、はい、もうポイントも入って、あそうですね、けどもうちょっとまだ足を挟んでましたね今、はい、おーいいですね、今のパスもパスに行ってすぐさま反転、はい、でパスの2インダベリーですか、そうですね、さらに3の2で5ポイント追加、9対0、で今ラペラも出してさあもうセットアップしてると、チョークのセットアップ、はい、ベースボールチョーク狙っていいですね。さあちょっと
ファベーラはガードも取れない状態で、なんか腕が出てきたんで腕十字行って、腕十字に行こうと、はい、さあ最後は静かにタップ、チアゴ・ファベーラ、うん、3分58秒3分58秒、腕十字で1本勝ち、カル選手勝ち、カルの優勝です。試合の感想どうですか？日本帰ってきから一発目の試合だったんですけど、まあ、2つ取れてダブルゴールで良かったです。ファベーラどうだった？で、あの2段試合に初めて当たる、ごめんね。はい、アダルト紫帯の試合を見ていただきましたが、いかがだったでしょうか。はい、もう今回ね、もう佐野貴文選手凱旋帰国、それ凱旋帰国の第一戦でね、階級無差別優勝という華々しいもう凱旋試合を飾ったんですけども、このね、やっぱり無差別ですね、無差別の1回戦でも有事谷口を決めて、そしてもう決勝戦ファベーラも決めてと。ファベーラもねマスターですけど、かなり、ま、あの強豪です。でもちろんあの有事谷口 もヘビー級のね、もうかなり体格差の試合、それをね1本で決めたってのはさすがだなと思いました。はい、はい、いかがだったですか。はい、帰ってきても久しぶりの試合で日本で、はい、結構緊張してたんですけど、まあ階級ベスト2つ取れて、今回からもうフェザーで減量なしで出るんで、アブソと階級別もこれから出ていこうかなと思ってます。今後のね佐野選手の活躍も期待したいと思います。はい、はい、それでは CM です。今日は東京スプリング2016の試合を見ていただきましたが、いかがだったでしょうか。はい、もうこのね、今回はキッズ、女子、紫、茶帯、ね、黒帯以外の試合をね、あのまんべんなく見せた感じなんですけども、はい、もうやっぱ配信とかだとね、黒帯の試合注目されがちなんですけども、色帯にもね、いい試合たくさんあるので、これからもね、その いい試合、この、ね、見てほしい試合っていうのをね、厳選して紹介してくれたと思いますので、これからもガンガン注目してください。佐野さん、いかがだったですか。はい、これからもまあ試合、国内でも試合ガンガン出ていくので、応援よろしくお願いします。はい、じゃあそれでは最後テクラムお願いします。はい、橋本キアの柔術プリンスト、この番組はファイターショップブッテリア、金属工事、柔術一式、一徹、イサミ、ベリーハードトゥーサムミット、ジャスコンチャス、ルマウ株式会社、フルフォース、スクランブル、以上各社の協賛により、ミューズ音楽院特設スタジオより YouTube にて全世界同時配信でお送りしました。はい、その日はジュースクリスト、また来週お目にかかりたいと思います。さよなら。